しばらく暖かかったんですけど、またなんか急に寒さが戻ってきましたね。こんにちは、こんばんは。初めましての方は、初めまして、フォトグラファーの山口です。今回は東山の方に来ております。はい、八坂の塔ですね。先週まで東山花灯籠という、ライトアップのイベントがあって、来るには来てたんですけど、ちょっと人が多すぎてね、うまく写真が撮れなかったんで、もう一度来てゆっくり写真撮ろうと思っています。この場所からちょっと見上げる感じですが、ここでこの左側にあるこう丸い窓が可愛いので、これを入れて、当然主体は八坂の塔で縦の構図で撮りたいと思います。使っているレンズはシグマのアートレンズで、24-70mm の F2.8 透視ですね。設定は、柔らかい光にしたいので開放 2.8 にして、三脚に固定をしているので、ISO 値、ISO は、100ですね。で、露出をだいぶ下げ気味にして撮っています。じゃあ撮っていきます。次はこの辺りで撮りたいと思います。横構図ですね。柔らかい感じは残しつつ、こともた開放なので、周りはかなり柔らかい感じに映ってると思います。これ巻きましたね。よいしょ。はい、次は二年坂ですね。ここも設定はあまり変えずに、F2.8 開放の状態で、S 値も100のままですね。で、ここは横構図で撮っていきたいと思います。この右側にあるこの傘にピントを合うようにして、でね、少しずついらない光があるんですけど、できるだけ入らないように、今すぐね、右側に自動販売機があるんですけども、ちょっとね、色が白っぽいので、それが入らないようにして撮ります。うん、いい感じかな。これ縦でも撮ってみましょうかね。
はい、というわけで、だいぶ時間が遅くなってきたので、今日はこの辺りで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。街中は人多いですね、やっぱり。